どうも漫画オタクのはやんです。今日は久しぶりにブックオフ行ってきたんで購入品紹介しようかなと思います。最近新刊はずっと買ってたんですけど、ブックオフ全然行ってなくて、急に初版漫画探ししたくなったんで思いつきでブックオフ行ってきました。思ってたよりめちゃくちゃいい買い物できたんで、早速紹介していこうかなと思います。まず早速1つ目なんですけど、やばい漫画ゲットしちゃいました。それがこちらですね。踊るリスポーンの全巻初版帯付きです。これほんまにやばいんですよ。何がやばいって、この漫画実は、ちょっとプレミアついてて、そもそも全巻揃えるんが難しいんですよ。前半はちょくちょく見かけるんですけど、後半はほんまにないんですよね。そんな漫画が全巻初版帯付きでありました。しかも値段が全巻セットで6000円やったんですよ。やばすぎ。全8巻なんで、ちょっと高いんちゃうんと思う人もいるかもしれないんですけど、6000円やったらほんまに安い方やと思います。多分全巻初版帯付きで揃えようと思ったら普通に1万円以上はするんじゃないかなって思います。だから見つけた時めちゃくちゃ興奮しましたね。で、僕この漫画自体は、紙では持ってなかったんですけど、電子で読んでて内容は知ってます。それでもこの絵柄がめちゃくちゃ好きで、この表紙めっちゃ良くないですか？だからずっと紙で集めたかったんですよね。もうめちゃくちゃ可愛い。絵柄は結構ポップなんですけど、内容は結構バイオレンスなんですよね。簡単にどんな話か説明すると、主人公は何回死んでも最後に寝た場所から生き返れるリスポーン体質の男の子なんですけど、その子がこの女の子を事故から助けてあげることによって、この女の子に惚れられて、振り回されていくっていうラブコメですね。で、このヒロインの女の子がめちゃくちゃ癖強いんですよ。とにかく倫理観ぶっ壊れてるというか、ぶっ飛んでるんですよね。今までに読んだことない感じの異色のラブコメって感じでめちゃくちゃ面白いんですよ。絵もめっちゃ好きやし、話もめっちゃ好きやったんで、もうずっといつか紙で集めたいなと思ってたんで、ようやく揃えられてよかったです。しかも状態もね、ほんまにいいんですよね。もう今回の買い物の中で一番掘り出し物かなって思います。ブックオフ巡り楽しいわ。まだ他にもたくさん買ってきたんでどんどん紹介していきます。次がこちらですね。鉄のドン・キホーテの1巻と2巻購入してきました。こちら2巻完結の漫画ですね。これ見てもらったら分かると思うんですけど、結構古い漫画なんですよ。で、なんで僕この漫画買ったかっていうと、作者が僕の大好きな北斗の拳の原哲夫先生なんですよ。で、ずっと欲しいなと思ってたんですけど、まだ持ってなかったんで今回購入してきました。いや、めちゃくちゃ古い漫画なんでまさか見つかるとは思ってなかったですね。で、この漫画は原先生の初連載作品ですね。なのでもう原点みたいな感じです。ちらっと中見てみたんですけど、もうこの時点でうますぎる。僕初めて原先生の作品読んだのが北斗の拳なんですけど、小学生の頃に初めて読んだ時に今まで見たことない画風すぎて衝撃受けて、ノートにずっと模写してましたね。それぐらい僕原先生の漫画好きなんですけど、この漫画も原先生らしいというか劇画調でめちゃくちゃかっこいいですね。内容はモトクロスをテーマにした熱血少年漫画らしいです。僕まだちゃんと読んでないんで早く読んでみたいなと思います。で、しかも2巻にはなんか北斗の拳も載ってるんですよ。ちらっと見た感じ短編っぽいのが載ってますね。連載されていた北斗の拳の前に書いてた読み切りみたいな感じなんですかね。この北斗の拳もめちゃくちゃレアなんじゃないかなと思います。いや、もうずっと欲しかったんで購入できてよかったです。次がこちらです。青夏の全巻初版帯付きを購入しました。いや、これもめちゃくちゃ嬉しい。青夏はどういう漫画かっていうと、めっちゃ簡単に言えば都会の女の子と田舎の男の子のひと夏の青春恋愛漫画って感じです。いや、もう最近ほんまに暑いじゃないですか。今も撮影のためにエアコン消してるんですけど、でもこの短時間でもうほんまにもう汗だくなりそうなぐらい今めっちゃ暑いんですよ。もう今めっちゃ頑張って我慢して撮影してるんですけど、こういう時にこういう作品読みたくなるんですよね。漫画じゃないんですけど、最近作業中にずっと君の名を流したりとかしてます。僕こういうひと夏の恋愛系の作品めっちゃ好きなんで、もうずっと読みたかったんですよ。僕今年少女漫画も結構読んでるんですけど、少女漫画もほんまに面白い作品多いんですよね。
全8巻なんで1日あれば読み終わりそうなんで、早速読んでいこうかなと思います。で次がこちらです。第6センスの全巻初版帯付きを購入してきました。この漫画はマガジンで連載されていた3巻完結の漫画です。いや、この漫画めちゃくちゃ設定面白いんですよ。どんな漫画かっていうと、表紙のこっちの女の人がめちゃくちゃ力強くて、考えるより先に手が出てしまう脳筋の女刑事で、こっちがちょっとひねくれてる14歳の天才マジシャンなんですけど、この2人がバディになって事件を解決していくミステリー漫画ですね。でこれただの脳筋と天才のバディが事件を解決していくだけじゃなくて、こっちの天才マジシャンのルイは、とある特殊能力を持ってるんですよ。でその能力っていうのが、被害者が死の間際に感じたことを五感で追体験できるっていう能力なんですけど、この能力を使いながら未解決事件に挑んでいくっていうお話ですね。設定からワクワクする漫画でめちゃくちゃ面白かったんですけど、でも3巻で完結しちゃった漫画ですね。そんなに古い作品ではないんですけど、紙で持ってなかったんで購入してきました。状態もめっちゃいいし、いい買い物できましたね。次で最後なんですけど、最後はユグドラシルバーの1巻と2巻初版帯付き購入してきました。これもマガジンの短編漫画ですね。内容は雪と氷に包まれた世界を舞台にした王道ファンタジーです。でこの漫画珍しいなと思うのが、少年漫画なんですけど主人公が老化師なんですよ。少年漫画におじいちゃんキャラって結構重要なキャラ多いんですけど、主人公ってなかなか珍しいなと思いますね。そんな主人公が母を捕らえられた少女と出会い、その出会いをきっかけに少女のお母さんを奪還するべく立ち上がる王道ファンタジー漫画ですね。心温まるものがありつつ、物語としては王道で熱い作品です。この漫画もずっと欲しかったんで、もうようやく購入できてよかったです。はい、ということで購入品紹介は以上になります。いや、もうほんまにいい買い物できましたね。もうやっぱり個人的には踊るリスポーン全巻初版帯付きで揃えられたんがめちゃくちゃ嬉しかったですね。あんまり期待せずに行ったんですけど、まさかこんないい出会いがあるとは思わなかったですね。これからもね、初版漫画探しの旅は続けていこうと思います。ということで今回の動画が面白かったって人はチャンネル登録、高評価、ハイプよろしくお願いします。それでは本日もご視聴いただきありがとうございました。